は先輩の小学校2年生です。3年生です。3年生です。それぞれ の年齢でどんな筆箱なのかみんなで見せ合いっこしたいと思います。まず最初に見せたい人。はい。お、じゃあ、ピカピカの1年生。これ、羽軽っていう。そう、羽軽っていう。日本一軽い。日本一軽いし、ゾウが踏んでも壊れないよね。ゾウが踏んでも。これね、なんかさ、ともえ、カトツキ全然気づかなかったんだけど、これピカチュウだったんだよ。後ろ姿だから全然わかんなかった。赤、青、鉛筆。これは小学校で必須なんだよね。これがともえの一番大切にしている鉛筆。あ、でも1年生らしく鉛筆はまだピカピカだね。うん、筆箱も。うん、閉めてみても。次のね、買い立てって感じ。次は黒だよ。では、まずは見てみたら。そうですね、画面は猫ちゃん。あと、他にもかんちゃんのおすすめな場所はここ。キラキラしてる。うん、ぐちゃぐちゃ。まずはね、このね、いけないものですね。これは学校に持ってきてはいけないので持ってきてしまいました。チャラジー。これ学校に本当に持ってってるの？持ってってる。そうなんだ。怒られちゃう。ダメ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 。怒られちゃうじゃん。はい。本当に持ってきていい消しゴムは、これですね。これですね。まとまるくん。かのこれでね、授業中に練り消し作ってる。次は、鉛筆削りちゃったらんだな。これだけね、100円ショップで買いました。はい、これはかまさんの絵、絵です。マイネームペン。こっち側は太くて、こっち側が細いです。じゃーん、これこんな感じ。あとは定規。こんな風な定規です。かわいいスナッピー。鉛筆削りの数が外に出てみんな真っ黒になっちゃいましたね。あとはもう一個はこれ。短い鉛筆を長く使えるやつです。アンナちゃんの、じゃあ筆箱紹介を始めます。はい。アンナちゃん、なんで2つあるの？まず、これは学校用とお家用で。2つあるの？そうなんだ。かもちゃん、うまい。ちょっとさ、これかもちゃん持ってみな。同じ軽いやつじゃない？そうだね。ね、そうだね。いや、どうも軽いやつ。こっちが違う。じゃあどっちから見せますか？じゃあちょっとこっちから。はい。あ、なに？すごい綺麗じゃん。見せ見せ。じゃじゃーん。あ、すごい綺麗。わー、いやいやいや。あ、でもあれだね、学校のルールでキャラクターものがない。NG なんだよね。そう。あ、カナの学校ではこれなのシンプルだね。なんかあの、さっきのカノンちゃんと対照的。そしてこの消しゴムの丸いのがやっぱ3年生って感じ。使い込んでますって。カノンの学校これダメなんです。この後ろに消しゴムがついてるやつがダメ。いろんなルールがあって小学校で、後ろが使い込んだ鉛筆。いや、これはね、あれだよ、コンパス用の鉛筆。これ何？そうですね、この筆箱はですね、右利き用と左利き用になるんですよ。そうだよ。まずこの中身を全部取り出します。右利き用になるんです。すごい。で、こっちは見た目はこんな感じ。スリコ、スリコ、こんな感じ。お、こっちには鉛筆。やっぱカラフル。はい。急にカラフルになった。これロケット鉛筆で。何それ？あ、懐かしい。ロケット鉛筆って何？あのね、繰り出してみて。で、これが赤青鉛筆で、これが家庭、あのね、撮影のね、時に買った鉛筆で、これは可愛かったから見て、これはもらったやつで、これもこれも。あ、ダメダメ。で、あとは鉛筆削り。あ、そっ
ス100均？違う。あ、違うんだ。裏は 何ゾーン？あ、大きなのがいっぱい入ってる。メモ帳と、ください、ね、これはね、鉛筆が短くなった時の曜日用の鉛筆。それなんかもらったの？そう。次が上位。こういう曲がる上位。それちっちゃいね。ちっちゃくてな。元丸くんのさももちゃん、さももちゃんの消しゴム。あー、キラキラ。見して見して、みんなとはちょっと違う、はい、もうみんなとちょっと違って全然使ってない感じ、ね、これここがね、これさももちゃんがあれだよね。そう、なんだけどこれ違うよ。あ、ボタン押したら開くの？そう、あ、開いて。これは何ですか？あれ消しゴムが入ってる。ここを開けるといい匂いがする。で、これ消しゴムいい匂いなんだよね。そう、匂い嗅いでみて。お掃除できます。で、こっちはなぜかチカちゃん消しゴムがいっぱいあります。そう、消しゴムマニアなんだよね。そう、これがね、びっくりなんだよね。これが地消しって言って、こうやって消しゴムのカスがそこにくっつくの。へー、後ろ見せて、ちかちゃん。すごい。で、オープン。取りたかったら、手にやってみて。外すと取れるんだよね。外すじゃん。すごい。磁石？そう、磁石の磁消し。すごい。これは？ちかちゃん。これ？あの、アイス屋さんでもらったテープ。うん、後ろは何が入ってるのかな？シール。あ、シール。自由ですね。さすが。あのね、他にもルールないから何入れてもいいんだよね。そう、ここにあれ、あ、はっちゃん。ブラシだし、で、僕の